C シャープの配列をプロパティにした時の、そのユニインスペクター上のインターフェースっていうのが大幅に改善されたんですよ。リオーダーラブルリスト。要するに、オーダーが変えられる、順序が変更できるエディターになりました。これによって、配列プロパティの編集がむちゃくちゃ楽になっています。これが、こうやってリオーダーできる。やった。このストラクトの配列とかももちろん、こうやって順序を入れ替えることができますと。いやー。便利になりましたね。よかった、よかった。よかった、よかった。本当に、純粋に良くなりましたね。はい。で、配列の追加とかも、まあ、ここにプラスボタンとかがあるんで、こう、プラスしていってもらったりだとか、はいはい、あとは、こう、複数を選択して、まとめて削除とか、まあ、そういうこともできるようになっています。この配列、で定義したプロパティが何でしょうね。まあ、真っ当にエディットできるようになった。うんうんうん、配列を使っても怖くない。配列怖くない状態になったっていう感じですかね。はい。これ、以前から、簡単な足し算とかできるっていうのは皆さんご存知だったかもしれませんけれど、例えば1たす1ってここに入力すると2になったりとか、そういうのは機能としてあったんですね。ここにさらに数学関数を使えるようになりました。もう一つですね、これちょっと面白いんですけれど、複数選択したオブジェクトを数式で分布させるということが可能になりました。で、例えば L、括弧、最小値最大値ってやると、この最小値と最大値の間で均等に分布することができる。で、R 最小値最大値ってやると、その複数選択したオブジェクトがランダムにこうその間で分布するというようなことができるようになっています。ちょっと試してみましょうか。ここで L 例えばマイナス1から1っていうふうにすると、はい、こういうふうにマイナス1から1の間で均等にこの複数選択したオブジェクトが分布してくれると。R-1 から1っていうふうにすると、ランダムに -1 から1の間でこういうふうに分布してくれると。Z もランダムにすればこういうふうに、この -1 から1の間のこの床の中でランダムにこのボールが分布してくれるみたいなことが、この数式表現でできるようになりました。これと、例えば先ほどの数学関数と組み合わせれば、例えばサイン、カッコ L、マイナス1から1の間で、これ、入ってありますよ。ありました、Z をサイン、L、マイナス1から1、かける、はい。あ、本当だ、ある。これマニュアルに書いてなかったな。こういうふうに、こう、サインカーブを描いて、こう、配置したりだとか、はい、僕実はね、まだこれ知ってるんですよ。お秘密の技を。ちょっと秘密の技を教えてくださいよ。何があるんですか？あのですね、はい、シャープを打つとですね、はい、複数選択したインデックスがそこに入ります。はい、あー、これ欲しかったんだわー。ってことは 0.1 かけるシャープとかすると、そうそうそう、あ、なるほどね。はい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 。もう一個あるんですけど。はい。あ、ちょっと教えてくださいよ、もうこの機会に。はい。はい、あのね、V って打つと、はい、複数選択した後の現在の値になるんですよ。ちょっと、なるほど。あ、はい、そうそうそう。はいはい、これも、ちょっと使い方がわからない。確かに。なんか、いろいろできるような気がしてきたぞ。うん。なるほどね。そうですね。合成演算子での足し込みというのも可能になったので、例えば、これ、この現在の Z 値に対して、プラスイコール3とかして、こういうふうに。3相対移動させたりとかいうことができるようになっています。まあこれなんかもね、うんうん、ちょっと、座標1ずれてたみたいな時にまとめて選択してプラスイコール1とかできるんで、まあこれ結構使いどころあるのかもしれないなというふうに思っています。うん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 、はい。コピペ機能がですね、大幅に強化されています。昔の Unity 2018とかだと、インスペクターからプロパティをコピーすることってほとんどできなかったんですよ。うんうん、これ、ここで右クリックしてもまともなこうメニューが表示されないんですよね。うん、これが最近のバージョンは、ほぼ何でもコピペできるようになりました。例えば、この自分で定義したこのストラクトとかも、この右クリックしてコピーすれば、ペーストできてしまうっていう風なのをちょっとお見せしましたけど、はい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 、カラーとかもコピーしてライトのフィルターカラーにペーストとか、ほぼ何でもかんでもコピペできるようになりました。
嬉しいのが、これらのコピペは全部平文テキスト化してシステムのクリップボード上で行われます、うん、単純型1とか2とか3とかストリングスとかはそのまんまクリップボードに入るよっていうのが分かりやすいと思うんですけれど、うん、例えばベクトルとかはベクター3、1、2、3のような形でテキストをコピペされます。例えばこのポジションをコピーしてペーストとかするとこういうふうにベクター3、0、1、0、3、0っていうふうに入ってくると、うん、回転はクォータニオンとオイラー角いずれかを選べるようになっています。このローテーションのところで右クリックしてコピーオイラーアングルズってやるとオイラー角でこういうふうにペーストできるし、はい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 、ここでコピークォータニオンってやるとクォータニオンでこういうふうにボードに入っていると。あとはカラーは、HTML とかでもよく使われているヘックスコードが入るようになってますので、ライトのフィルターの色をコピーとかするとこういうふうにシャープ FFF4P6 みたいな、いいですね。これ逆もしっかりで HTML のカラーコードとかをコピーしてここにペーストすることもできるって感じですね。うん、その他の複雑な方は JSON になって入ってきます。例えばこの僕が勝手に定義したこのストラクトに関してもコピーするとこういうふうに JSON でジェネリックプロパティ JSON という形でこういうふうにシステム、クリップボードにコピーされるって感じですね。はいはいはい、はい、はい。素晴らしい。なので、これ、この JSON 形式のテキストとかを、なんか Slack とかに貼り付けてチーム内で共有したりだとか、あるいは外部ツールを作って、ね、この JSON を介して、なんか Unity Editor 上となんかいい感じに情報をやり取りするとかいうことも、うん、まあ、もしかしたらできるのかもな、というふうに思っています、うんうんうん。まあ、とにかく便利な形になったという感じですね。うんうん、テクスチャー 3D のプレビューができるようになりました。これまでテクスチャー 3D を使ったことのある人しかありがたみが分かんないと思うんですけれど。あんまり使わないですからね。そうですね。昔はこの3次元テクスチャー、テクスチャー 3D がほとんどプレビューできなかったんですけれど、こういうふうに、プレビューができるようになりました。こういうふうにアルファをちょっと低くして、透かして中身をこういうふうにガス状に見つけるようにしたりだとか、あとはこれがボリュームレンダリングモードで、スライスモードっていうのにすると、こういうふうにスライスでテクスチャー、3次元テクスチャーが確認できるようになったりだとか、さらに3次元テクスチャーって、ディスタンスフィールド、SDF とかを扱うときに多く使われるので、こういうふうに SDF としてレンダリングするということもできるようになっています。なので、まあ、ちょっと SDF 使わない人は何のこっちゃやんって感じなんですけれど、ディスタンスフィールドのベイクのために、テクスチャー 3D とか使ってた人は、もうこれで、わざわざ外部ツールとか起動せずとも、ここでプレビューができるようになったんで、大幅に。すごい、すごい。使いやすい。これはいいですね。標準でレンダラーつくっていうのはすごいことですよね。そうですね。ボリューム、うん、ボリュームデータのレンダラーがここについてるってことですからね。うんうんうん、これは非常にありがたい、改良だと思います。